こんにちは、ガスマスクです。今日も恨みっこ、謎を解明していきたいと思います。で今日からね、第4話、おとい、第1話やっていきます。初めから。誰かの声が聞こえる。何も、あれ携帯どこ行ってきちゃったの？恨みっこ、互いを恨み合うことで力を得る怨霊。昭和44年に殺された少女村岡四季子は恨みっ子となった。どうして彼女は自ら恨みっ子になったのか。そうだね。そして闇の木造校舎に秘められた謎。元の学校にも存在しないはずの4年生の校舎。この先に一体何があるのか。私は全ての謎の核心に迫ろうとしていた。信じるか信じないかはあなた次第。第1話、小林瑞穂やっていきます。意外とすぐ着いた。明るい机を調べてください。あったあった。現代へ帰れるという1年し組へたどり着いたが、怨霊となった村岡が気がかりでここまで戻ってきてしまった。あいつは恨まれることなんて望んでいないはずだ。一緒に帰れないだろうか。平田さんが戻ってきたのって4年生の校舎だったのね。ということは村岡四季子はこの先にいる。これって今までに死んだ人たち意外と少ないね。ああ。あったあった。なんでわらべ歌って、わらべ歌みたいになったってこんな不気味なのかな。うわ、大きくなった。うわ。皆さん準備はいいですか？行きますよ。はっ！この教室から聞こえる。多分村岡さんはここにいる。でも村岡さんがここを開けてくれるとは思えない。この引き戸を破る方法を探そう。ちょっとね、一人ぼっちのしけ子。あの人形は何を言っているの？何？みっちゃんじゃない、さっちゃん。
さっちゃん、私はこれから村岡さんを探すよ。西野さんがどこかへ行っちゃったの。危ないよ、みっちゃん。大丈夫だよ、さっちゃん。さっちゃん、どう帰ったのか。みっちゃん？1年 C 組からだよ。4と C の入れ替わったクラスに行って、そこから帰れるよ。切れちゃった。あの校舎、電話が使えなかったはずなのに、どうして電話がつながったんだろう。え？お守りは。この青い水は学校の。まさか、しけこさんの呪いはまだ終わってないの？みっちゃんが言ってた。村岡さんが怨霊恨みっ子だって。私は学校から逃げれば全部終わりだと思ってた。だけど今みっちゃんが危険な目に遭ってる。全然終わってなんかなかったんだ。私本当は全部知ってた。西野さんがいなくなった理由、あの涙が、木島さんが死んだこともなのに私が黙ってたから、みっちゃんが引きずり込まれちゃったんだ。まさか奈良岡さんが怨霊だったなんて。私って本当にバカだ。お母さん、心配かけてごめんね。私行かなくちゃ。ちょい感動を挟んでくるね。あ、早いよ。みっちゃんはまだあの校舎にいない。私に何もできないかもしれないけど、待ってて、みっちゃん。いや、あなたが行っちゃったらまた話ややこしくならないから大丈夫かな。着いた。しきこさんを探そう。闇の木造校舎へ行く方法を探す。みくらさん、今の声って、おっとっとっと、不気味な青いシミだ。え、なんで話しかければいいんじゃないの。あ、こっちにもいた。村岡さん、あれ、目なんてあったっけ。どうしてここにいるの。三倉さん、大変よ。あなたの親友の小林瑞穂さんがしけこさんによって闇の木造校舎に引きずり込まれてしまいました。え、それをお知らせしたくてあなたを呼びに来たんです。三倉さん、しけこさんのことを皆さんに伝えてくれなかったんですか。伝えたわ。でも、しきこさんのことを伝えたら力が強くなっちゃうんでしょ。え、みくらさん、誰がそんなことを。平田さんだよ。平田、余計なことを。え、みくらさん、どうしますか。小林瑞穂さんを助けに
もちろん。そうでしたね。この前私に話してくれましたよね。小林美沙子さんは大切な親友だって。くだらない。聞こえてんねんか。みくらさん、3年 B 組の青い姫に触ってください。夢の向こう方向への道が開きます。青い姫はしきこさんの力がこの間を見たというか、あなたが触れれば夢の向こう方向への道が開けるでしょう。わかった、村岡さん。ほっと着せた。見てる。私が闇の木造校舎まで行くのは確認するつもりなのね。壁が伸びた。これってあの時と同じだ。村岡しき子、許すまじ。進め抜けるな。闇の木造校舎、また戻ってくることになるなんて。みっちゃん、どうか生きてて。あなたが戻ってくるのは分かってた。だって小林瑞穂はあなたにとって親友だもんね。一人ぼっちの三倉さん、何が言いたいんだ。この向こうに闇の木造校舎があるのね。そうでやんす。また現れた。え、人形。一人ぼっちなしき子、誰かに自分を知ってほしい。一人ぼっちの怨霊。言っちゃった。一人ぼっちの怨霊？村岡さんのこと？戻ってきた闇の木造校舎。みっちゃん、どこにいるの？どこにいるんだろうね。村岡は始祖石組から現代へ帰れると教えてくれた。だがやはり村岡のことが気になり引き返そうと思う。あいつは何を考えてここに残ろうとしているのか。恨みっことは何だ。でもこの文章、村岡さんが石組のことを教えてくれたの？はじめは助けようとしたってことなの？混乱するね、頭がね。三倉さん、え？おお、あなた三倉さんでしょ？誰？小林さんから聞いたの。みっちゃんに？私は3の B、西野ゆいだよ。西野さん、三倉さん、小林さんが探してたよ。小林さんは今別の校舎にいるの。私と一緒に行こう。待って、そうだね。え、どうしてそんなこと聞くの。だって6日間もこんな場所にいて大丈夫だったの。え、6日間。私そんなにここにいたの。そうだよ。人間不信。ごめん、西野さん、変なこと言って。みっちゃんの場所知ってる？うん、知ってるよ。じゃあ案内してくれる？いいよ、小林さんのところまで行こう。え、本当に？
大丈夫？私の名前をどういうことなんだろう。あ、でもみ、どういうことなんだろうね。で、ここは足組みね。はいはい。壊れるところはないと。教室の引き戸が壊されてる。私と一緒に引きずり込まれた安藤くんが音量になって壊しちゃったんだよ。音量が教室に入ってくるようになったんだけど、今はチャイムが鳴ってないから大丈夫みたい。そういえばチャイムが聞こえないね。それについての返答プリーズ。あ、え、木島さん、みくるさん、友達すごい今似てたでしょ。ケイトと、え、あの子襲ってこなかったね。そうだね、あの子と友達なの。まあ一応ね。木島さんもずっとここにいたんだ。まあそりゃそうだわな。ここで死んだから成仏もできないってこと？どうにかならないのかね。よし、進もう。ならないね、本当に、チャイム。すごい静かだね。じゃあ、ここのチャイムが鳴ってないの？みくるさん、あのチャイムはいつの間にか鳴らなくなった。私にはわかる。この学校に何かが起ころうとしている。え？何が？この学校には2つの音量がいるの。地獄から来た音量、シクコさん。殺された少女の音量、恨み子、村岡シクコ。はじめはシクコさんの方が圧倒的な力を持っていたんだけど、いつの間にか村岡四季子の力が強くなってきたみたい。それで四季子さんは自分が利用するかって思ってる。だからこの学校をそのものをなくしてしまおうとしてるんだよ。なるほど。どうしてそのことを知ってるの？なんでだろう。え？私なんでこんなことがわかるんだろう。みくるさん、私、あなたの名前も分かったの。初めて会ったはずのあなたの名前が。私、どうしちゃったんだろう。いや、本当に。西野さん。みくるさん、私、怖い。大丈夫だよ、西野さん。会ったばかりだけど、私たちもう友達だよ。ここから一緒に帰ろう。みっちゃんならこんな時そう言ってくれるんだろうな。こう、西野さん。うん。ありがとう、みくるさん。下の名前で呼んでもいいんだぞ。え？ん？どっちから来た？こっちから来て。ん？こっちでいいのかな？ちょっと見て。ん？校庭が青い水で水浸しになってるよ。あれはプールの水が溢れてきたんだよ。四季子さんはプールの穴からやってきたんだって。プールの穴？プールの底には地獄の穴が開いていて、四季子さんはそこから来たんだよ。私と安藤くんは村岡さんに騙されて地獄の穴を開けちゃったの。村岡さんが？プールの底、地獄に溜まっていた青い水が一気に四季子さんに流れ込んだ。それで巨大な音量に変わったんだよ。でもそれは四季子さんが望んだことじゃなかったの。望んだことじゃない？どういうこと？あの音量にも何か目的があったの？つけて。
はさすがに換気口の中にも入ってこれないよね。それだけが理由じゃないよ。え？どういうこと？先に進もう。え？気になるじゃん。あ、セーブします。この校舎は？何か今までと違う感じがする。この先に小林さんがいるよ。進もう、三倉さん。信じるからね。あれ、戸が硬い。えい。スーって開いたね、今。硬い割には。え？あ、そうだ、水が溜まってるんだ。青い水が。何なの、この校舎。しけこさんが怒ってる。え？夢の木造校舎を作り出したのはしけこさんだけど、この4年生の校舎は恨みっこの場所なんだって。恨みっこの場所？何十年もお互いに干渉しないでいたのに、しけこさんはここに踏み入れようとしている。きっと恨みっこがしけこさんを殺せることをしたんだよ。奈良岡さんが？とにかく先へ進もう。にいるよ。うん。西野さん、しけこさんしか知らないことを知ってる？まさか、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 まさか。ああ、4年生校舎。平田さんもここまで来たんだね。死んだ人たちだよね。3年B組内田文子先生、3年 B 組野球部安野京介くん、3年 A 木島かな子さん。ん？あの層のあの人、あの怖い人形にしか見えない。これは誰？用務員のおじさんじゃないの？ここにあった人形は動き出した。確か女子生徒の人形。あれは村岡茂子の人形。みっちゃん、あ、え、村、え、え、む、村岡さんじゃないよ。みっちゃん、私みっちゃんを探しに来たんだよ。本物のさっちゃん、そっちだよ。さちゃん、どうしてここに？あの電話を聞いてみっちゃんを助けなきゃって思ったの。私みっちゃんのおかげで学校まで来れたんだよ。そうだったの。ありがとう、さっちゃん。感動の再会。西野さん、どこに行ってたの？私、放送室で寝ていたはずなのに、いつの間にか2年5組の机の下にいたの。途中で三倉さんに会って、ここまで一緒に来たんだよ。あれ？どうしてそんなところに？わかんないの。わからないって？でもその後からこの学校のことがいろいろわかるようになったの。乗り移れてんじゃない、半分。しけこさんが地獄から来たこと、この4年生の校舎のこと、そして恨みっ子のことも。どうしてそれを？みっちゃん、西野さん自身もわからなくて不安なんだよ。ごめん。西野さん、知ってることを話して。恨みっ子になった後もたった一人で4年4組に閉じこもり続けた。あの
教室の扉、村岡さんの心の扉、誰にも開けることはできないんだよ。しげこさんは教室に入れないから、4と4の取引以降、2人が関わることはなかったみたい。え？しげこさんは教室に入れないの？みっちゃん、私の時はそうだったよ。私の時は人間と同じ大きさだった。だから力も弱くて振りほどけたし、教室の中も安全だったの。どうしてしきほさんは教室に入れなかったんだろう。ねえみっちゃん、私思ったことがあるの。私が引きずり込まれた後、チャイムの音に合わせてしきほさんは現れた。村岡さんが言ってたんだよ、しきほさんは自分になり変わろうとしたって。そっか、そうだよ、平田さんも確かに言ってたの。しげこさんは人間になろうとした怨霊なんだって。だから学校のルールに合わせてたのは合ってると思う。そうだよ、しげこさんは村岡さんの記憶に沿って青樹海中学校を再現したんだよ。だからここは学校、普通の学校とは違う構造をしてるんだよ。でも今は巨大化して無差別に壊してる感じがする。しげこさんはこの学校をなくそうとしてるんだと思う。どうして？恨みっ子がしげこさんの希望を壊したから。え？しげこさんは青い水の力で巨大化したけど、本当は自分の意思じゃなかったんだよ。どういうこと？だって巨大になったら教室に入りたくても入れない。人間になりたい怨霊なのに村岡さんに巨大化させられてしまった。巨大化させられた？私と安藤君は村岡さんに言われるがままプールの水を抜きに行った。でもその結果、プールの穴は地獄とつながり、止められていた青い水の力でしきこさんは巨大化した。それも村岡さんの策略だったとしたら、村岡さんはどうしてそんなことを？それは私にもわからないよ。だけどしきこさんは村岡さんのせいで人間になれないと気づかされたんだよ。人間になれると思って村岡さんに力を貸したのに裏切られたと思ったんだよ。意外と順調。だからやけになって校舎を壊し始めた。待って、ということはしきこさんは恨みっ子を恨み始めたんじゃ。そんな嘘でしょ。村岡さんはそこまでしてしきこさんをはめたってこと？私、村岡さんならやると思う。だって最低の形で私を騙そうとしたんだもの。みっちゃん？ねえ、現代への帰り方は知ってる？4と4の入れ替わったクラス、仕組みは現代とつながっているはずだよ。でも私がやってきた2年仕組みは現代への扉がなくなってた。3年仕組みの扉も開かなかったよ。現代からは来れたのに。そう、そっか、よく考えればそうだったんだ。私が帰れたのは村岡さんが私にしげこさんの噂を広めさせるためだった。私が来た時も村岡さんが現代から道を開いたんだよ。多分現代への通じる扉は村岡さんが開けていたんだ。っていうことは？ねえ、二人とも
村岡さんのことをもっと知る必要があると思うの。平田隆さんなら何話してくれると思う。西野さん、平田さんのことも知ってるの？うん、会ったことはないけど。村岡さんの後にここに引きずり込まれたことは知ってる。多分クラスメイトだったんだよね。そう言ってたよね、平田さん。平田さんのいる1年生校舎の理科室まで行こう。うん。西野さんのさっきの口ぶり、しけこさんの気持ちを代弁しているようだった。どうなってるの？しけこさんは西野さんに何かしたの？友達を疑いたくないけど。よし、じゃあ今日はここまでにします。で、続きはまた明日から、明日投稿します。で、多分次で最後になるのかな。あ、頑張って謎を解明していきたいと思います。では、また明日。